成果を確認してくれ。探索船って言うけどさ、アルトリウスが降臨の日以前に何をしてたか知ってるやつはいないそうだぜ。そう。それが突然精霊を連れて現れてゴーマを蹴散らし、大魔師の才能を持った若者を組織したんだ。怪しいわね。だろう。ところが王国はアルトリウスの力と意志を認め、全面的にあの男を支援した。ひょっとして王国を乗っ取る気なのかも。あ、それはない。逆に腐敗してた政治や教会を立て直して王家の基盤を強化したんだから。裏で私腹を肥やしてるとか。まあ、そういう噂すらないんだ。むしろ身を削って働きすぎてお偉方が心配しているくらいで。じゃあ何が目的で。やっぱり本物の同志様なのかもな。とにかく3年前あの人が来てくれなかったら今頃ミッドガンドが壊滅してたのは確かだよ。こんにちは、マギル奇術団さん。うちの依頼を受けるなんてあなたたちかなりやるようね。決死長か。何の用。攻守警戒ゴーマって知ってる？聖霊が特別手配した強力なゴーマでしょ。そいつらを討伐する気はない？倒してくれれば報酬を払う。報酬？聖霊に頼めばタダで倒してくれるのに。ところがそうでもないのよ。攻守くらい強力なゴーマになると聖霊は迂闊には手を出さないの。手を出すのは討伐に要する犠牲より攻守が起こす被害が多い場合のみか。断りに従えばそうなるだろうな。ええ、けど身内を殺された者、攻守になった人間と因縁を持っている者、お金を払ってでもそいつを殺してほしいって人間はいっぱいいるのよ。なるほど。そこで警視庁の出番というわけか。そういうこと。各地にいる決死長の仲間が攻守警戒ゴーマに関する情報を持っているわ。攻守を倒して仲間に報告してくれれば報酬を払う。あんたの依頼は分かったけど約束はしないわ。それでいいわ。決死長は十中八九死ぬ相手と事前契約を交わすほど間抜けじゃないし、結果を示してくれれば OK よ。と言ってもあっさり死なれても寝覚めが悪いから、これはお近づきの印。決死長、さすがにしたたかね。ゴーマをめぐる思惑は一筋縄ではいかんということだけど、これで攻守を買ってもただ働きにならないで済むぞ。強い敵を切って金までもらえるなんて最高だな。攻守警戒ゴーマは聖霊が戦いを避けるほどの相手。舐めてかかると殺されるのはこっちよ。本気で奴らを狩るなら各地の警視庁から情報を得て準備を整えてかかるべきだ。おう、装備の強化も忘れずにだな。そういうことね。ライフィセット。何ろくろ。麻婆カレー。え、お前面白いな。そんなに麻婆カレーが気に入ったのか。香ばしくて時々ピリッとしてふわっとして
食べたら嬉しい気持ちになった。大好きってことだな。精霊ってそんなに食いしん坊なのか。人間やゴーマと同じように大食いも小食もいる。味覚も好みもそれぞれ違う。アイゼンは好きな食べ物があるの？俺は神水と。神水と何？いや、主に神水だ。主じゃなく好きなのは？神水だけじゃダメか。ちょっと気になっただけ。俺は神水と芋けんぴが好きだぜ。芋けんぴ。さつまいもを短冊切りにして油で揚げて砂糖を表面に絡めたお菓子だよね。ああ、これがな、いくら食っても飽きないんだ。お前は神水のみなのに甘いものも好きなのか。おう、どっちも好きだが、ダメか。いや、芋けんぴ食べてみたいな。あ、恥ずかしがらないでいいわ。言ったでしょ、お腹が空くのは生きてる証拠よ。うん。すぐに済ませるわよ。ここだ。無手かと思いきやすでに狂気だな。お前の切り札はいつ見せてくれるんだ。動かないと死ぬぞ。呪いぜ。ホーガチュウ、縁が超流脚。行くぜ、こいつはどうだ。ホーガチュウ、縁が超流脚。そこだ。クライムスクス。そこね、ブレイクブースト。ホーガチュウ、ホーガチュウ、ホーガチュウ、縁が超流脚。邪魔よ。しまった。容赦の情け一切かけない。片付いたみたいね。行くわよ。ホーガチュウ、全ショック、ヒエンレイクス、シュメジゲン、ここだ。シュメジゲン、全ショック、カゲスバル、そこね、カゲスバル、ヒエンレイクス、シュメジゲン、全ショック。俺の勝ちだ。
ってるか？清涼は新しい拠点を作ってるらしいぜ。なんでも古い遺跡があった山の中にでっかい神殿を建ててるんだとか。そんな暇があるなら一匹でも多くゴーマをぶっ殺せってんだ。いいの？そんなこと言って。俺は同志を崇めて現実を見ないバカどもとは違うんだ。相変わらずゴーマ病の治療法は見つからねえし、ゴーマはうじゃうじゃいる。最低最悪が最低じゃなくなった程度で、この先どうなるかなんて分かったもんじゃねえ。ひょっとしたら今ゴーマが町中に入り込んでることだってありうるんだぜ。ええ、あんたの言う通りよね。よし、警備がいない。今のうちに倉庫の中へ。ベンウィックたち、うまくやったようだな。赤い箱、これを壊せばいいのね。ミッドガント教会の風刺。中身を確かめるか？必要ないわ。燃やしてライフセット。うん。依頼達成、撤収よ。嵐のせいで手間取った。一刻も早くアルトリウス様に報告しなくては。あなたはと、涙目の一等大魔士エレノア・ヒュームです。今度は逃がしません。穏便には済まないか。そこだ、なしでまだやる気？まさか倉庫に火を。最悪の中で人々が築き上げたものをどうして壊せるのですか？人間じゃないからよ。許しません、ゴーマン。こいつまだ精霊を。エレノア様は僕が守るでぐよ。かかってこいでぐ。こい、そうでぐか。見つけてぞ、このバットなお声は。裏切り者ビエンフ、珍妙にお縄に使え。出た。おい、煙が上がってないか？本当だ、火事だぞ。火が回る時間は稼いだ。逃げるわよ。お前も来い。放せ魔女ざらい。大魔様、これは一体。ひどいお怪我を。私よりも人を集めて倉庫の召喚をお願いします。はい。この倉庫には何があったか分かりますか？確か滋養薬ネクターです。教会のギデオン大司祭が手配された薬で、各地の医療機関に送るために大量に。教会の薬を、なぜそんなものを。
なんとか逃げ切れたな。よいよいよいよ、無念じゃよ。せっかくあいつを追い詰めたのに。ま、居場所が分かったからよしとするかな。あんた、あの変な精霊を探してたわけ？そうじゃ、奴の名は精霊ビエンフ。わしの可憐な乙女心を傷つけおった憎さ余って可愛さ全開なのるじゃよ。捕まえたらどうしてくれようか。意味がわからん。わからん。いいの、わかったら困るわ。さてと、ローグレスに報告に戻るわよ。準備はいいわね。シロリ全勝負、手の刃を断滅しろ。草原客効果で断断滅回転。言っちまった。ティエンレイ客、ここだ。返し尽くす。つむじ結果全勝負。ラファシーレイブふざけ。ティエンレイ客つむじ結果、ティエンレイ客つむじ結果。その力、興味があるな。人に勧める気はないわ。刀の錆にしてやるぜ。強化中、見ろ刀、強化中、ここだ。大エッジ、炎が上流客、ヤマダノール、ブレイクブースト、次はどいつだ。強化中、こっちです。毛量派手よ、放火中、炎が上流客、放火中、その手を出せ。やれやれ。準備はいいわね。円が超えてくる。ここだ。くらい尽くす。ここね。ブレイクブースト。砲火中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 。円が上流客。襲撃一刀。この距離なら外しません。ゼロの方吐く。次だ。ティエンレイ客、つむじ結果、全勝負。ここだ。食らい尽くす。ティエンレイ客、つむじ結果。片付いたみたい。行くわよ。命がいらないようだ。砲火中、炎が超流血。リーハー着弾。本気になるまでもなかったな。をかけさせないで。十字撃だ。ここだ。くらえつくせ。誰も十字撃だ。このね、ラファシーレイブ邪魔よ。ティエンレイ客、十字撃だ。ここだ。くらえつくせ。十字撃だ。全勝負。ずいぶん変わった立ち筋ね。ここいらじゃマイナーなもんでな。大したことなかったわね。
エレノアという大魔師と何か因縁があるのか？ノースガンドで初めて会った時にあいつが泣いてたのをベルベットが茶化したんだ。涙目大魔師ってな。大魔師がなぜ泣く？善を守るためには子の犠牲も良しとするアルトリウスの断りに後ろめたさを感じたんでしょ。アマちゃんなのよ。それであれだけやれるのか。一等大魔師の肩書きは伊達じゃないようだな。油断はするなという話だ。ところでマギルーが追っかけてたビエンフーとかいうのは本当に精霊なのか？俺たちとは異なる種族だが精霊だ。ならマギルーは大魔師ってことか。魔女とか魔法使いって言ってたのは何だったんだ？監獄島に捕まってたことを考えれば精霊から弾き出されたやつなのかもね。あるいはただのペテン師か。そうね。大魔師じゃなくてもあの妙な精霊がいれば奇術ごっこくらいはできる。エリノア様はビーンフーが守るデフよ。かかってこいデフだもんな。お、笑った。あ、ごめんなさい。なんで謝るんだよ。ビエンフーが面白かったんだろ。うん。笑いたいときは笑えばいいんでふそんなにおかしいならお前もやってみろ。ほら、僕はライフィセットでふあ、うん、僕はライフィセットで。やめなさい。なんでだよ。ほら、人が見てる。目立つのは困る。あ、ごめんなさい。まったく余裕のないやつだな。ライフィセット、後で二人でやってみようね。うん。王都に来てよくわかった。聖霊、そして同志アルトリウスは思っていた以上に支配力を増しているな。王国そのものって感じだな。何より民衆の支持が圧倒的だ。人類の救世主、同志様か。さらに気になるのはアルトリウスが聖主カノヌシの加護をもたらすと言っていたことだ。聖主、教会が祀ってる神様よね。演説でも言ってたけど、本当にそんなものの力をどうにかできるの？わからん。俺たち精霊にとっても聖主は話でしか聞いたことのない伝説上の存在だ。しかも演説では5番目の聖主カノヌシと言っていた。聖主は治水家風を司る市中のはずだが。新しい聖主ってこと？ライフセットは何か聞いてないのか？ごめん、僕もわかんない。いいわ、アルトリウスの言葉にとらわれすぎると奴の術中にはまる危険がある。あいつは聖人なんかじゃない。目的のためには何だってする男よ。神様をどうこうできるはずがないわ。奴らを甘く見るなよ。甘くなんて見てない。だから闇ギルドの力を借りて追い詰めるのよ。あいつを確実に殺すためにね。港では一騒動あったよね。けど目的を果たせたなら問題ないわ。いってらっしゃい。成功の報告が聞けることを願っているわ。ガリス古道で学者が行方不明。おかしな話だな。消えた場所が分かるなら探しに行けばいいのに。だよな。しかも人探しがなんで非合法なんだ？可能性はいくつか考えられるけど、こっちは依頼を果たすだけよ。
探索船バツビオ。やれやれね。増減客追加と使徒を宣言。増減客追加と、ここだ。加え追加と、とどめられよ。増減客追加と、クレイパー。増減客追加と、ステップ。増減客追加と、切り捨てごめん。無手かと思いきや、すでに狂気だな。ギエンレイケス、ギエンレイケス、つむじ結果、ここだ。ここだ、つむじ結果、ここね、ラッキーレイケス。次、ギエンレイケス、つむじ結果、ステンショーク、ここだ。クライドクス。容赦も情け、一切かけない。早々に肩を抜けろ。つむじ結果、自然勝負。影ずばる、こいつらに、そのまま入ってくる。前の人たちが、自然連結、自然連結、つむじ結果、自然勝負。とどめ、やれやれ。話にならないわね。どう？なんかウホウホ言ってる強そうなのがいるぞ。ひょっとしてあれが攻守警戒ゴーマか？だとしても私は関わらないわよ。力を無駄に使う気はないわ。
無駄というのはどうかな。聖領にはそういう手強いゴーマを倒せる対魔師が揃ってるだろう、ライフセット。うん、テレサ様たち一等対魔師の上位とその上の特等対魔師ならお前の敵だろう。一理ある。対魔師個人もだが、組織としての聖領の力は巨大だ。こっちも強いゴーマと戦って力を高める必要があるって言いたいのね。俺ならそうする。お前がどうするかは自由だ。分かった、一理あるのは認めるわ。ただし敵の力量はしっかり見極めろ。暴飲暴食は身を滅ぼす。言われるまでもないわ。無駄死になんて死んでもしない。そう気を張るな。戦うならお前は俺が守るから安心しろ。そんなこと頼んでない。ああ、俺が勝手にやるだけだ。すぐに済ませるわよ。よし、ついはガード。ディエンレイ客、煙結果ディエンレイ客、ジュッチロス。ディエンレイ客、煙結果ディエンレイ客、煙結果ディエンレイ客、ジュッチロス。ディエンレイ客、つむじ結果。その力、興味がある。話にならないわね。
悟はいい？ごつい獲物を持ってやがる。食らったらシャレにならないわよ。ああ、そうでなきゃ修行にならん。インフェルノブルー、スプリットステップ、 DNA ステップ逃がすかよ。 DNA ステップ、覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン、容赦しない。消えない傷を刻んで吐けろ。リーサルペイン、消えない傷、つむじ結果、ステンシャルここだ、食らい尽くせ。消えない傷、つむじ結果、逃しはしない。インフェルノブルー、消えない傷、つむしまった。消えない傷、つむじ結果、つむじ結果、つなぎのろしを上げろ。ホーストエイド、消えない傷、つむじ結果、ここだ、食らい尽くせ。つむじ結果、逃しはしない。インフェルノブルー、まさに恥の上当たり。られちまったが、俺の勝ちだな。うん、まあまあの手応えだったな。やっぱり自分が修行したかっただけなのね。俺のためだけじゃないぞ。俺が強くなればお前の戦力が大きくなる。これも立派な恩返しだ。自分のためっていうのは否定しないのね。当然だろう。修行して高みを目指すのは剣士の佐賀だ。今さらだが、なぜ六郎は恩返しをすることになったんだ。ベルベットは俺の命の太刀の在りかを教えてくれたんだ。あと懲役500年を食らった牢獄から解放してもらった。感謝の順番はそれでいいのか。だから信用できないの。心外だな。蘭月家の男は義理がたいので有名なんだぞ。それにしても蘭月って変わった名前だよね。独自の権威と太刀を操る一族と聞いていたが。うん、なんでもご先祖は遠い異国の剣士でな、大昔にこの大陸に渡ってきたらしい。異国の剣士、道理で変わった剣と技を使うわけね。ご先祖は慣れない土地で随分苦労したらしいが、とある貴族に拾われた。以来蘭月一族はその貴族を主君とし、恩を返すために仕えてきたんだ。用心棒として。用心棒兼暗殺者兼隠密兼影武者兼。命じられれば何でもか。借りたものは必ず返す。命を使ってでも。ご先祖が残した家訓なんだ。実際5人いた俺の兄貴も4人死んでるな。義理がたいだろ。要するに一族揃ってまともじゃないのね。だな。味方のうちは頼りになるとも言えるがな。ん？なんでそうなる？
無手かと思いきや、すでに狂気だな。お前の切り札はいつ見せてくれるんだ。すぐに済ませるわよ。片手かけろ。縁が昇竜脚。そこだ。暗い吹雪。ファースト。縁が昇竜脚。そうだごめん。ブレイクブースト。ダブルブレイク。本当だ。方角。縁が昇竜脚。方角。方角。縁が昇竜脚。そこだ。暗い吹雪。縁が昇竜脚。そこね。ブレイクブースト。鎧を捨てろ。方角。全力で答えたが、やりすぎたか？どかないと死ぬぞ。勝負ありだな。なんだ、なんかの冗談か。油断は禁物だぞ。ギエンレイクス、ソロウ、ギエンレイクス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 、かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。封じ、鎧の打たれ。ずいぶん変わった立ち筋。ここいらじゃマイナー。切り替えがありそうだ。ソロ、山田の左だ。鎧の殺し。ほら、捕らえられない。氷河中、縁が昇竜脚しまった。氷河中に一生目だね。
してつなぎのろしだ。絶望よくにしてつなぎのろしを上げろ。絶望よくにして。震えよ。いい場面。風神君、ゲルマ。強力にしてつなぎ、呪しを上げろ。屈辱。こいつはどうだ。やったよ。気だらけだ。どうか殺す。光合衆。非炎冷却。十字結果。ここだ。喰らい尽くす。気だらけだ。十字結果。十字ショーク。呪いぜ。非炎冷却つむじゲット視点ショーク風すばる邪魔よ。防御果てよくナイスコース視点ショーク風すばる。ここね、ストライクイッチ。非炎冷却ボイドル。非炎冷却つむじゲット。ここだ。食らいつかせ。非炎冷却つむじゲット視点ショーク。非炎冷却はい、ここだ。食らいつかせ。ファーストエイドつむじゲット視点ショーク。その程度で。フォーガチュー、つなぎのろしを上げろ。ここだ。くらい尽くす。ダークネスファーム、ディエンレイケス。やられるわけにはいかない。成果を確認してくれ。よし、なかなかの収穫だ。探索船、先に進もうぜ。油断は禁物だぞ。砲火中炎は上流客。ここだ。食らい尽くす。ここね、ブレイクブースト。気だらけだ。砲火中炎は上流客。砲火中炎は上流客。ここだ。食らい尽くす。ここね、ブレイクブースト。砲火中炎は上流客。
その力、興味がある。行くわよ。砲火中、レンガ蒸留客、そこだ。勝負ありだな。一気に片付ける。つむじゲット捉えられない。ここだ。つむじゲット。ここね。カーブ電子ショック。支援連結。つむじゲット。覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。ここだ。つむじゲット電子ショック。片付いたみたい。行くわよ。行くわよ。つむじゲット電子ショック。そこだ。つむじゲット。そこね。カーレスブーツ。ディエンディックス。つむじゲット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 。電子ショック。ディエンディックス。つむじゲット。電子ショック。次クラスター。ディエンディックス。つむじゲット。エンガ蒸留客。高めかげろ。来い。エンガ蒸留客。勝負ありだな。油断は禁物だぞ。砲火中エンガ蒸クラスター。そいつはどうだ。砲火中エンガ蒸留客。そこだ。ここね。ブレイクブースト。砲火中砲火中。しまった。砲火中砲火。しまった。ヤマハロール。ずいぶん変わった立ち筋。ここいらじゃマイナーな。覚悟はいい。捕らえられない。片手で攻撃客。全部だろ。チートを宣言。鎧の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 
消えない傷を刻んで果てろ。リーザルピン超人キャメマスしまったリッチフラウドやばいかドラゴンマイクキャメマスどこだクライクついたぞシソー全言重ねかけろこのねブラックブースト超人キャメついたぞしまったキャメマス超人キャメついたぞボイドアイスパス追い詰められちまったが俺の勝ちだな。油断は禁物だぞ。フォーガッシュ円が超力そこだ食らい尽くせ円が超流脚スカーレットエッジフォーガッシュ円が超流脚フォーガッシュフォーガッシュ円が超流脚ほら戦慄しろフォーガッシュ円が超流脚そこだ食らい尽くせその程度で草原脚クラウド無事結果覚悟もなしに立ち塞がるな。刀の錆にしてやるぞ。覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。これが死神の力だ。ティエレイキャスつむじ月下その程度でここだ食らい尽くすつむじ月下天使ショーク逃しはしないデッドブリザードティエレイキャスつむじ月下天使ショークしまったティエレイキャスしまった覚悟もなしに立ち塞がる。その力興味があるな。ティエンレイキャスつむじ月下天使ショークフォーガシュエッチしまったフォーガシュもうここだクライエッチてごめんブレイクブーストフォーガシュ襲撃一刀この距離なら外しませんゼロの方ハクフォーガシュ見切れなくフォーガシュいただけだ次はドイツだフォーガシュフォーガシュフォーガシュレイドイグニスフォーガシュ勝負ありだな。手間をかけさせないで円が超ゲームはリッドスタッフだ円が超流脚ティエンレイ
飛燕連結。その剣の能量破壊が超流血。弾丸の使い手影縛。全力で応えたが、やりすぎたか。片付いたみたい。行くわよ。話にならねえな。方角円が超優角。そこだ。くらえ尽くす。円が超優角。とどめ。ブレイクブースト。この程度で。下がったが、これが死神の力だ。山の上。円連結。よいよい。来い。無手かと思いきや、すでに狂気だな。すぐに済ませるわよ。山田ノール自分で捕らえよ。自分で捕らえよ。自分で捕らえよ。そこだ。くらえ尽くす。自分で捕らえよ。捕らえよ。ブレイクブースト。自分で捕らえよ。自分で捕らえよ。ディエンレイカス、つむじゲット。ディエンレイカス、つむじゲット。やれやれ。何者だ？なんでこんな場所に見張りが？気をつけろ！精霊を使うぞ！ただの傭兵じゃねえ！捕らえられまい！総撃破！死ぬでと！地層を宣言！どの角！そこだ！死ぬでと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 ！何を見張ってたんだ？迷子の誰かさんとか。メンディーは捕まってるってことか。メンディーって人はいる？迎えに来たわ。助かった。やっと帰れる。監禁されてたのね、やっぱり。石成功を掘らされてたのか。ああ。
これの生成法を発見したせいでひどい目にあった。石成功？大地の栄養が結晶した珍しい石。薬になるけど毒があって扱うのが難しい。正解だ。つまりあんたは薬を作っていたの？ああ、ネクターという滋養薬を作らされていたんだ。石成功には強い常習性があるはずだが。私もそう言ったのだが、監禁されて仕方なく。どうでもいいわ。目的は果たした。一人でローグレスに戻れるわね。本当にすまない。私に謝られても困る。ともあれ依頼は達成だ。酒場のばあさんに報告しようぜ。メンディーは無事に戻ったそうよ。この依頼は達成ね。次も頑張って。ダーナ街道で王国医療団を襲撃しようとしている者たちがいる。王国医療団はあちこちで診察や治療をする動く病院。民間の寄付で活動している慈善団体のはずだ。狙われる理由がわからん。いるんでしょう、慈善とかが大嫌いなひねくれ者が。だとして闇組織が守る理由は？知らないけど、襲撃者の方に原因があるのかもね。成果を確認してくれ。よし、全員に乱月流の気合を注入してやるぞ。探索船邪魔するなら始末する。話にならねえ。つむじゲット。クロスロープだ。ここだ。ナイスクロス。つむじゲット。ステンショーク。いいのか。止め。カレットイッカゲツバル。覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。この程度フラウド。危険連結つむじゲット。ステンショーク。クリジットフォトもらえる。危険連結つむじゲット。やれやれね。
邪魔をするな。それは俺たちが食らえ。衝撃客の陣、それをよこせ。ここだ、食らいつく。衝撃客の陣、とどめ。回復の陣を宣言。かかったか。4の方、衝撃客追加砲、クラスター、4連クラスター、そこだ、くらえつく。ルジック、砲火中、とどめ。襲撃者はゴーマか。そりゃ計画が分かっても止められないよな。医療団は逃げ去ったようだ。奴らが欲しがっていたのはこの薬か。業界の風刺、薬。それ、奴らのか。うん、三人みんなつけてた。何なのかな。ただのゴーマよ。慈善団体を襲うようなね。これでばあさんのお使いは全部こなした。ローグレスの酒場へ戻ろうぜ。麻婆カレーが随分気に入ったんだな。そうなのかな。私に聞かないで。ベルベットは美味しいと思わなかった。わからない。え、あいつは食い物の味がわからないんだ。いくら食っても満腹感もない。感じるのは血の味だけ。そう言ってた。そうなんだ。どうした、いつも以上に元気がないな。僕役に立ってるのかな。お、六郎は何でも切れるし、アイゼンは誰でも殴る。ベルベットは強いし何でも食べる。でも僕は格闘術は得意じゃないし、いつも元気がないって言われるし。そこに引っかかるか。戦いというのは攻撃だけ強くても意味がない。攻守のバランスが大事なんだ。お前の回復術があるおかげで俺たちは迷わず戦えている。そうね。何もしなかったマギルーに比べたらあんたは十分戦力になってるわ。何もしなかったマギルーと比べて。違う。今のはいかにマギルーが役に立たなかったかを言おうとしただけで。いきなり一人前になれると思うな。え、心が解放されて間もないお前がここまで戦い続けられているのは十分にすごいことだ。力というのは心と体を鍛えて培うものだ。お前がその努力を怠らなければ必ず強くなれる。アイゼン、大切なのは強くなりたいという気持ちだ。うん。そういや、さっきすれ違った町の奴らが俺たちのこと話してたぜ。僕たちのこと？ヘラビーサを焼き落として開門要塞を潰したゴーマが王都近辺まで迫ってるから気をつけろってな。派手にやらかした割には静かなもんだ。そのうちもっと有名になるわよ。同志を殺した世界の仇としてね。そうなったら楽しいぜ。どうして？俺たちを捕まえようとする連中が賞金をかけて指名手配書をあちこちに貼るようになるんだ。その似顔絵が
書き手によって全然違ってるんだなあ、アイゼン。ああ、俺も自分の手配書を何十枚と見てきたが、化け物にされたり美少年にされたり味わい深いぞ。僕も早く指名手配されたいな。だったら頑張って世の中かき回さないとな。うん、頑張ってかき回すよ。お帰りなさい。大変だったでしょう。麻婆カレーはいかが？それとも特製ピーチパイの方が？約束よ、本題を。同志アルトリウスの居場所はダーナ街道の北にある聖霊の新神殿、聖主の御座。しばらくここにこもる予定よ。引っ越しでもしてるのか？ある意味そうね。聖主カノヌシの先座儀式を行っているとか。聖主カノヌシ、聖霊が掲げる新しい神様ね。厳粛な儀式だから付き添うのはメルキオルたち数人の高位大魔師だけらしいわ。好都合だ。あいつもいるかもな。十分よ、それなら襲う隙が必ずある。ただし、御座の手前には厳重な検問が敷かれているわ。なんとか破ってみせる。無理ね。人はごまかせても、御座の周囲に張り巡らされた結界は欺けない。部外者の侵入を拒む術の壁が作られているのよ。けど、奴らが通るための鍵があるはずよね。ええ。今仲間が鍵について調べているわ。ただしそれは別会計。そうなるわね。お代はこれ。これは最高に穏やかじゃないぞ。わかったわ。聞かなくていいの？大司祭を殺す理由を。大方、大司祭がネクターの元締めなんでしょ？教会のお墨付きで常習性のある薬をばらまいて製造を独占。大儲けの陰で素人どころかあなたたちの仲間にも被害が出てるってとこか。三つの課題の関連に気づいたのね。それが本当の試験じゃなかった？合格。いくら凄腕でも剣を振り回すだけの人は信用できないもの。勘違いしないで。私はアルトリウスにたどり着くためなら何だってする。鞘なんてとっくに捨てたのよ。そう、あなたは剣そのものなのね。改めて名乗りましょう。私はタバサ・バスカビル、闇ギルド警視庁の長よ。ベルベットよ、大司祭の情報を教えて。大司祭は毎晩ローグレス王城の離宮で最悪払いの祈りを捧げているそうよ。しきたり通りなら礼拝は単身で行うはず。狙うならこの時でしょう。離宮に入る手段は？この記章を持ってお行きなさい。警視庁の仲間が手を貸してくれるわ。わかった、鍵の情報は頼んだわよ。ベルベット、
どうかした？なんでもないわ。でも、なんか…なんでもない！城に忍び込んで襲うなら、徹夜仕事になりそうだな。今のうちに準備を整えて、酒場で一休みさせてもらおう。そうね。石成功のネクターって体に良くないから禁止されてるのに、どうして作ってたのかな？禁止されてるからさ。え？国や政領が世のため人のためだと規律を作っても、その全部に納得がいくとは限らないだろ。タバサの麻婆カレーが禁止されたら、お前はずっと我慢できるか？嫌だけど、禁止だし。禁止されようとなんだろうと腹は減る。欲しい客はいるってことだ。だが金製品だけに世に出回る品は限られ、値が釣り上がる。だから作るんだね。綺麗事だけじゃ済まない。世の中にはそこら中に裏があるのよ。裏？金で請け負う殺し屋、密造の武器商人、莫大な利子をつけて金を貸す高利貸し、俺のような海賊も、情報の見返りにボラードになる奴も、ヘラビーサの商船組合も、同じ裏社会の住人だ。ひよこを青く塗って高く売りつけてる奴も、路地裏で虫を戦わせて賭け事してる連中もな。あ、笑顔を向けてくる奴にも裏の顔がある。出し抜かれたくなければ気を抜かないことだ。どんな虫が戦うのかな。そこかよ。